こんにちは、ボナラチャンネルのおさでーす。ボナボナ、そしてどうも、ショリ TV でーす。そしてショリ TV のルーフでーす。ありがとうございます。本日は最新バットレビュー、やりましたね、デュアルフラッシュ X、 エグ飛びましたね、はい。まあ、みんなから好評だった、うん。今回ね、翔平さんのまたパワーを使って、はい、デュアルフラッシュダブル X、 ダブル X という、こっちのね、デュアルフラッシュのスペックは、これがですね、84センチなんですけど、ミドルで 690g なんですよ。軽い、前回みんな軽い軽い言ってて、うん、軽かったんですよ、軽かった実際に。で、これはいつも僕らが使ってるギガキングみたいな感じで、トップで84センチ 740g、 はい。なんで結構ギガキング02に近いっす、うんうんうん。で、まあ、前回の動画見てない人に簡単に説明すると、この表面と裏面で芯の厚さが違うと。そうだね。いうことで、あの打感が好きな人は薄い方とか、うんうんうん、まあ、飛ばしたい時は厚い方とか、うん、もうすぐ変えられる。こうやってクリッククリッククリックやる。ちなみに厚い方って 23.5mm、 はい、ウレタンがすごいっすよね。で、薄い方は 8mm、 確かこれ発売2月とかなんですよ、はい。先に寝るって皆さんに伝えられたらかなと思います。それではやっていきたいと思います。おい、ちょっとまずどっちも軽く打ってみます。厚い方薄い方あるんで、じゃあ薄い方から打ちます。いきます。全然薄い方でも飛ぶんよね、やっぱ。じゃあ薄い方はやっぱりね、手に衝撃ガンってきます。結構薄い方が好きです。でちょっと厚い方でいきます。厚い方はやっぱね、手に感覚があんま残んない。厚い方はね、今結構多分芯ぐらいだと思うんですけど、やっぱり感触は全然残らない。やっぱ結構みんなね、好きなのはこの厚い方かなと思います。じゃあ今度は今のを踏まえてトップバランスの方で打っていきたいと思います。重い、もう持った瞬間にだいぶ違う。じゃあまず薄い方からいきます。手に来るんですけど重いんで、ヘッドの分弾きというか打球は強いですね。ミドルよりは反動が少ない気がします。じゃあ厚い方でいきます。さあこれが一番飛ぶはずです。いや、今のめっちゃ良かった。うん、いやー、マジ感覚ないっす。こっちは反発力めっちゃ高いです。やっぱウレタンが厚くなってるからかな。すごいです。でもミドルのトップも振りやすいですね、デュアルフラッシュシリーズ。個人的にはミドルの振りやすさが好きなんで、もうミドルも全然飛ぶんです。ただパワーある人はこっちで全然いいかな。さあ、ということでじゃあマサ、デュアルフラッシュいきます。ミドルからかな。これ好きなんすよね。これね、まあ、ボナールとかあとさっきのチームで買おうと思ってるんですけど。いきましょうか。いきます。まず太いところから、太い方からね。あー、振りやすい。まずね、芯に当てればもう外野行くな。これマジでこれホームラン打てる気しかせんな。ちょっと逆、薄い方でも打ってみようかな。あー、そんなでも打感変わんない気すんだよな。確かにこっちの薄い方が若干手にくる。これはね、以前もやったんで、問題はこっちとこっち比べです。ここバランスです。あー、やっぱこっちの方が芯に当たった時に飛びそうなんだけど、やっぱちょっと重い感じはあるよね。あー、これ打球速そうだな、うまく当たったら。じゃあちょっとこれの薄い方でもいきます。はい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 。ああ、あ、オッケーオッケー。はい、ということで、まあご覧いただいた通り飛びはします、これ確かに。だけど
僕個人で言うと買うかどうかで言うと圧倒的にやっぱそっち買いますね。理由は2つで、1つは単純にやっぱ軽い、どうしてもこっちと比べちゃうとね、どうしても重さを感じるのと、こっちはやっぱミドルバランスなんで振り抜きがいいですね。なのでこれでも前回の動画見ていただいたら分かると思うんですけど、ホームラン打てるんですよ。だったら振り抜きやすくて軽くてコンパクトな方がいいかなということで、僕はこっち買います。はい、続いて、翔平TV いきます、はい、こちらのデュアルフラッシュ X690g の方を打っていきたいと思います。ミドルバランス、いきます。あーあ、やばい、あーダメだ、軽い軽いだよこれ。じゃあ飛びすぎちゃったんで、こっちの8mm の方、8mm の方でいきます。 8mm の方が打感を感じる、薄い方が俺いいかもしれない。 8mm の方がボールが潰れない感じがしていいかなと思いました。でこっちの分厚い方は 23.5mm の方は、まあ、反発がやっぱすごいんで、うまくこう肘たたんで振り抜けば飛ぶかなっていう感じはしました。では次、重い方いきます。はい、こちら、84cm の 740g トップということで、ボナールが持ってる、ギガキング02と同じやつです。まずこっちの分厚い方からいきます。楽器は早い。ではこのバットの、8mm の方いきます。まあ思った通りやっぱ反発はすごいんでめっちゃ飛びます。まあ重い分というのもあるし、重い分こうしなりも使って、まあトップなんでちょんと当てただけでバコッ飛んでいくんで、でも僕はこれちょっと購入検討したいかなというふうに思いました。はい、ありがとうございました。ではまずは熱い方からいきます。やべえやべえ、打感はめちゃくちゃいいです。柔らかい方でも全然僕打感いいなと思います。では、次薄い方に行こうと思います。あ、いい、あ、いい、あ、あ、下が僕でも比較的自分の中ではいいかなと思っているのができておりま す。ではガリッガリのやつが重い方を使ったところなのかやっていきます。高い、やべえ、めっちゃ根っこ重て、逆に俺からするとこれバカ重て、やーべちょっと振られる感はありますが当たってくれればと思います。薄い方が好きでしたね。なんか弾けというか、まあ、ちょっとこの課題なんでバットの力足りないと思うんですけど、比較的いい感じで弾いてくれたと思ってます。さあということで、とりあえず前から投げて振ってみたんですけど、はい、どうでしたか皆さん。まあやっぱミドルは振りやすいよね。うん、振りやすいし、うん、飛ぶ、うん、もう一球打った瞬間にこれ力入れたらマジでホームランいくわ、うんうん、そう、その感じその感じ本当にで、トップの俺の思ったことは、うん、本当このミドルの振りやすさも残しつつヘッドが効かせた打ち方ができるなと、うん、結構重さがやっぱそれこそギガキング02とかに近いから、うん、これは飛ぶわって思った、うん、芯食ったらね。そうだね、うん、どうでしたか。僕は思ったのがグリップちょっと細めだなと思った。そうなんですよ、そうなんですよ。で、思いっきり振るっていう点だったら、まあ、細いグリップの方が飛ばす人にはいいのかなというのは思いましたね、うんうん、はい、翔平さんとかどっちがいいですか。赤い方がいいです。ミドルね、こっち重いですか、はい、トップ俺慣れてないんで、
あそこだってギガキングもミドルだ。まあ慣れはありますよね。ハモるね。結構やっぱミドルの時点で飛ぶんで、これはそうなんだよ。ミドルでも飛ぶんだもん。だってこれで全然ミドルでいいかなと思います、うん、はい、はい、じゃあちょっとせっかくのロングティーを、はい、いつも通り飛ばす人と背中痛めてる人はちょっと何か僕らでやりましょうね。2人でやってもらいたいと思います。はい、デュアルフラッシュミドルバランスの太い方見てます。行くぞー。はい、まあまあまあ安定の飛びですね。ミドルバランス、まあ、これは100ね。じゃあ裏薄い方いきます。やっぱね薄い方がね弾いてるって感じなんだね、乗ってるよりかは。まあまあまあいいでしょう。これはこういう当たりです。まあヒットエンドランとか出たらやっぱこっちの方がいいんじゃないですか。さて行くか。デュアルフラッシュ X トップバランス芯が厚い方、おそらくこれが飛距離的には一番飛ぶんじゃないかと。ジャストミとした理論上はね。あギリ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 超えてね、いったか。怖えね。振ってて分かるけど、はい、重いわ。あ、重さが来るわ。扱いきれてないというか、うん、最後にちょっとブレちゃうなという感じがあるわ。ただ飛んではいるね、うん、そうですね。ということでじゃあ次裏面いきます。よっしゃ、うん、ああいう当たりになるね。ということで結論、飛ぶけど、やっぱ僕みたいなフォルムっていうのかな、はい、細い人はちょっと扱いにくいから、どうしても最後の最後でブレちゃうから。では、デュアルフラッシュのミドルバランス、の方からいっていきたいと思います。やったな。打った感じの弾きというのは、まあ、柔らかい方でも結構いいのかなという感じです。逆に今度薄い方で見ていきます。僕みたいなちょろいバッターはもしかしたら弾きが良い方がいいのかなと。こっちの方が僕の打感が好きです。続いては2月発売のデュアルフラッシュのトップバランスの方を使っていきたいと思います。あーやべ、重て。では次は薄い8面の方。おい、いい。おい、90いった。初めて90飛ばしたかも。どっちの言えることなんですけど、あ、薄い方が、8面の方が好きですね。はい、ということでありがとうございました。しょっ、まあ、僕の中の結論はやっぱこっち飛びますと。ただ遠心力強すぎて若干グラつくんだよね、どうしても。うん、だから前から打ったのと同様、ロングティーでも結局使いたいのはこっち、飛ぶのはこっちでした、うん、多分僕も、まあ、ロングティー飛ぶのは多分こっちの方が飛んでたとは思うんですけれども、いざまあ試合で使ったりってなる場合は絶対にこっちだなと、赤い方だなとは。でなおかつ薄い方で多分僕は、なるほど、弾きを意識して、まあそんなに遠くに飛ばすバッターでもないので、あっていう意味だったら僕は8ミリの方で打つ。なるほど、そこは分かれますね。僕は厚い方が好きだったということで、まあ多分大体のバッターねこっちでいいと思います、正直。ということでまあお店でシダーできたらベストですけど、シダーできない場合は、まあ、これでも十分飛ぶんで、体が身長190センチ体重90キロ未満の方はこっちを買ってください。いや、だいぶでっかくない。体重は超えてますけど身長超えてません。そういう場合はもう好みで、はい、ということで、はい、本日コラボしていただいた翔平 TV のチャンネル
概要欄にありますのでぜひチェックしてみてください。その他ボナールでやってほしいことはコメントお願いします。はい、本日も動画最後までありがとうございました。よろしくお願いします。ぜひチャンネル登録、高評価、フォローよろしくお願いします。ありがとうございました。よろしくお願いします。Stop.